はい、こんにちは、ヘロスタジオからお届けしております簡単カンタビレ、本日はフィルモア最初の日という曲のトラックダウンと言ったりミックスダウンと言ったりしますね。はい、他に言い方ないか。はい、 TD ねTD って書いてあるんですけど、だいたいスケジュールの時は。ダビング TD。はい。行ってみましょうか。なんか説明することありますかね。特にないですよね。はい。行ってみよう。ちょっとまあ出してみます。タンバリンから。リバーバーがかかってるみたいに聞こえるね。あのコンプがかかってあのなんつうのね、こうオフマイクが響いて聞こえるんですかね。ドラムのキックがあのミュートされてないからのせいもあるね。ボーンって言って。ギターにはこれがかかっています。あのコンプはこいつね。このエレキギターはジャーンってやったり、あと単音でピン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 っていうか弾いたりするので、その レベル差がまあちょっとこれで補正されているという。今ぐらいで大丈夫ですね。あとはボーカルにコンプがかかってるぐらいかな。今日は。リバーブを
だ、ソロ。もう許すだろう、そうだろう、リレーよ、こうこうこう、咳払いしますね。あ、説明してなかったな、それと。ドラムいっちゃん、ベースアコギエレキで、スライドギターのソロを計4回やったやつをいっちゃんに。で、タンバリン言った？それで、一応ボーカルが2テイクあって、それのまあ1テイクしか使わないかなということで、こんな感じですかね。はい。なんか普通に。これそんなドラムがでかいとかじゃなくてもいいよね。強すぎる。よし、じゃあ撮ってみますか。はい。カセットレベルも OK？ うん。やることはなんだ。ギターをちょっと上げといてからスタート。チャチャララ。テープロになってないかな、今もしかしたら。これ、うん、テープ。テープ。はい。ディプロっつうのは取れたものが聞けるんだ、ね。あ、そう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 。ね、ソースと、ね、カセットデッキがそうそう、よく3ヘッドとかいうのあるじゃないですか。1個再生と録音が1個ずつだけのやつと、もう1個はついてるやつがあるんですよ。それだと、録音した後に、その再生ヘッドがあって、その録音した音を聞けると。はい。それを利用したのが、まあ、あれ、そうそう、それで、その再生ヘッドをこう動かせ、あ、逆か。録音ヘッドを動かすと、どうしてもいいのか。うん。用にしたのが、エコープレックスの原理ですよね。そうです。はい。だから、まあ、やりながらプレイバックしてるようなもんなんで、こうテープの潰れ方とかもう分かってしまう。やりながらね。はい、っていうカセットデッキに実は変わったんですよ。途中から。ちょっと内緒でしたけど。最初の頃はできなかったですよね。まあ、なぜ内緒にしてるかはお察しくださいね。で、こうか。さあ。行こう。ん？なんか、心の準備ができてないの。なんでだ。セットよし。頭よし。なんかよし。まあ、取ろう。行きます！再生音です。もうシャーって言ってます。食べきったら、 You
出て。手がつった。ストップ。さあ、ということで、フィルモア最初の日、完成いたしました。ありがとうございます。中途半端な拍手。ありがとうございます。それでは、配信をお楽しみください。簡単カントビレでございました。さようなら。